のどこかに運命の人がいるのかなって、この空を見て思うんだ。運命の人がいるならば、あとどれくらいでたどり着けるだろうって。ねえ神様は知ってますか、運命の人を。ねえ神様、その人にあとどれくらいでたどり着けますか。この空を見て思うんだ。私の未来はどんな未来だろうって。この空を見て思うんだ。私の未来ちゃんと出るのかなって。ねえ神様は知ってますか、私の未来を。ねえ神様、私にはどんな未来が待ってるのですか。この空を見て思うんだ。明日を大切にしようって。この空を見て思うんだ。今を大事に生きようって。この空